ガルベストンは、グレン・キャンベルが1969年に発表したシングル。テキサス州ガルベストンの海岸ハワイアン歌手のドン・ホーが1968年に発表したバージョンがオリジナルである。シングル、ハズ・エニバ・ディ・ロスとエラブの B 面曲として最初に世に出た。作詞、作曲はジミー・ウェッブ。1969年2月24日に、 クレン・キャンベルが発表したバージョンは、ビルボードホット100で4位を獲得。また、ビルボードのカントリーチャート、イージー・リスニングチャートで、それぞれ1位を獲得した。その年のビルボード年間チャート59位を記録し、ゴールドディスクに輝いた。同年3月には本作品をタイトルにしたアルバムが発売された。ガルベストンとは、テキサス州南東部にある、島内都市のことで、 ハリケーン上州地帯と知られる。この歌は実際にガルベストンの浜辺で書かれたという。ジミー・ウェップはそこで恋人を残して米西戦争を戦った兵士の話を書くことを思いつく。なお当時はベトナム戦争の真っ只中であったため、本作品は一般に反戦歌と捉えられた。ウェップは1972年発売のアルバムレターズでセルフカバーを行っている。 ライブアルバム、ライブアットラージでも取り上げ、Just Across the River では、ルシンダ・ウィリアムスと共に歌っている。ありがとうございます。